別れよう。先に言ったのは私だった。お互い社会人になりたてで、何より仕事が優先だった私たちは、気づけば心身ともに余裕がなくなっていた。3年間築き上げてきた2人の絆は、思いやりとか気遣いとか我慢とか、そういったものが徐々に失われていくのと同時に崩れていった。これ以上一緒にいたら彼を嫌いになってしまうかもしれない。彼に嫌われてしまうかもしれない。そう思うと、別れるという選択肢しかあの時の私は思いつかなかった。でもそれに納得した彼もまた同じような気持ちを抱えていたのは、ずっと一緒にいたからこそよくわかった。あれから5年、私は今かつて家族のように思っていて、別れてもなお私の心の奥深くに居続けた人にまっすぐ愛の告白をされている。ずっと後悔してた。もしまた出会えたらもう二度と話さないって思ってた。だから彼はそう言って私の両手を握りしめた。自信がない、そう思った。その過去は私にとって大きな傷になっていた。散々傷つけたし、傷つけられた。別れた時の喪失感は自分の半身をえぐられるくらいの大きな痛みとなり、それはその時だけじゃなく、その後もずっと私を苦しみ続けた。また同じ過ちを繰り返すかもしれない。声が震え、悲痛な思いが溢れる。怖いの。また失うかもしれないと思いながら一緒になんていられない。私はもう自分のことが信じられない。気づけば強く抱きしめられていた。人は変われるんだよ。5年だよ。俺もお前もあの時とは違う。もしお前が自分を信じられないなら。そう言って私の肩をぎゅっと押し出し、私の目をまっすぐ見て噛みしめるように言った。お前のことを今もまだ信じてる俺を信じてくれないか。こういうまっすぐなところはあの頃と変わってないな。過去の大好きだった思いが一気にフラッシュバックして、目の奥に熱いものがこみ上げてきた。私たちはしばらく見つめ合った後、5年ぶりのキスをした。ちらほらと雪が降る冬の終わり。私はこれが最後の恋であってほしいと心の中で強く願った。それは甘くとろけるようなキスから始まった。最初は少し遠慮がちにおでこにキスをして、その後頬、耳元、首筋。彼の唇が私に触れるたび、モノクロームだった5年前の記憶が美しく、そして優しく色づいていく。私の唇に彼の唇が重なる。彼の口内からタバコの匂いがしないことに気づき、あの日を境にやめたのかもしれないと感じて、胸がチクリと痛んだ。彼は器用に私の衣服を次々と剥ぎ取る。その間も何かに追われているかのように、私たちは激しくキスを繰り返した。女の喜びを知り尽くしたような指先と舌の動き。記憶にないその愛撫は、私以外の誰かを思わせ、小さい嫉妬を覚えた。感じたことのないような快楽が一気に押し寄せて、声が漏れそうになり、即座に自分の口を手で塞ぐ。声聞かせて。そう言って彼は私の口元の手を掴んだ。なんか恥ずかしい。5年ぶりに見せる女の姿に恥じらいを感じた。お願い。余裕のない彼の声に私は胸が苦しくなって素直に従った。息が荒くなる。鼓動も早まる。早く一つになりたくて
彼の背中にぎゅっと強く腕を回した。彼が私の中に入ってきてつながった瞬間、狂い続けていた歯車がカチリと音を立てて噛み合ったような感覚に陥った。離れていた5年の歳月で、私は私という人間を嫌というほど知った。自分の弱さ、愚かさ、何度となく感じた自己嫌悪。そんな私を全て許してくれるかのような優しい愛が彼の全身から伝わり満たされていく。彼が私の名前を呼ぶ。何度も何度も。途中でその声がかすれてドキッとした。彼は泣いていた。泣いていることに気づいてないみたいに、涙はあまりにも自然に両目から流れていた。ずっとこうしたかった。ずっと。もう二度と。その後は言葉にならなかった。彼は涙を拭うことなく強く私を抱きしめた。視界がぼやける。もう未来がどうなるかなんて考えない。今目の前にいる、必死に私を愛そうとしてくれる彼を同じように全力で愛そう。ただそれだけでいい。そう心の中で誓った。ねえ、これって運命だと思う？え？私たち一度別れて5年も会わなかったんだよ。また出会えて結ばれて運命だったのかな？俺はそうは思わない。なんで？別れたのもまた出会ったのも今こうしてるのも全部必然。これから先も運命に身を委ねるつもりはないよ。俺はさ、自分たちの意志で幸せになりたいって思うんだ。キザだな。うるせえ。ねえ、誓いのキスしよう。これからするじゃん。形式じゃなくて2人だけで心の中で誓ってするの。自分たちの意志で。いいね。そういうの嫌いじゃないよ。そう言うと思った。どんな過去を背負っていようと、どんな今であろうと、どんな未来が待ち受けていようと、私はあなたを。季節外れの雪が降ってまた私は時を重ねた。スニーカー履いて風と遊んだ。日々はどこまでも通り過ぎて君から手渡されたままの薄紅